店はこの秋リニューアルオープンいたします。あなたの一番に福岡銀行。麦の旨味にこだわり、上質な味わいが楽しめる金麦とともに夏を楽しみませんか？関門海峡音楽花火はサントリー金麦の提供でお送りします。金麦の夏、サントリー金麦。平田北九州のオフィシャルスポンサー、タクシーマンションの第一交通産
来を考える企業です。第一交通産業グループは、キラパンチ北九州と関門海峡花火大会